の全てを手に入れた男ゴールド・ロジャー。彼の死に際に放った一言は人々を海に駆り立てたという。グランドラインの果てにあるというワンピース、その宝を狙い世界中の海賊が海へと乗り出した。人々はロマンを追い求める。世はまさに大海賊時代。お前なんかが海賊になれるか。なる。俺はいつかこの一味にも負けない仲間を集めて世界一の財宝を見つけて海賊王になってやる。ほう、俺たちを超えるのか。じゃあこの帽子をお前に預ける。俺の大切な帽子だ。いつかきっと返しに来い。立派な海賊になってな。怒りをあげろ。頬を張れ。出発だ。そして少年の冒険は10年後のこの場所から始まる。10年後。いやー、今日は船出日和だな。まずは仲間集めだ。10人は欲しいな。よっしゃ、行くぞ。海賊王に俺はなる。ロロノアゾル、貴様の強さなど俺の権力の前にはカス同然だ。構えろ。俺はこんなところで死ぬわけにはいかねえんだ。あいつの分まで強くなり、天国まで名前が届くように、世界一強い大剣豪になると約束したんだ。だからこんなところでくたばるわけには。三刀流なんでね。ここで俺と一緒に海軍と戦えば政府に盾つく悪党だ。このまま死ぬのとどっちがいい？てめえは悪魔の息子かよ。まあいい、ここでくたばるくらいならなってやろうじゃねえか、海賊に。俺は海軍大佐、この手の猛眼だ。ほらルフィ、よろしく。ボサッとしてやがる。とっととそいつらを始末しろ。ピストルがダメなら切り殺せ。ゴムゴムの撃て。ナイス。だろ。お安い御用だ、キャプテン。やめろ。
黙って切られてりゃいいものを。させるか！貴様、離れる貴様！これでお前の3年の計画も完全に失敗だ！なんだと？その後もの！俺の計画は絶対に叶わない！名前を捨てて海から逃げるような海賊に俺が負けるか。俺はモンキー・ディ・ルフィ、海賊王になる男だ。海賊クロを倒したルフィたちは村を救ったお礼としてカヤから船を送られた。この村を出て本物の海賊になるんだ。元気でな。またどっかで会おう。なんで？あ、なんでって、愛想のねえ野郎だな。これから同じ海賊やるんだから、そのうち海で会ったり。何言ってんだよ、早く乗れよ。え、俺たちもう仲間だろ。キャプテンは俺だろうな。バカ言え、俺がキャプテンだ。小僧、名乗ってみよ。ロロノア・ゾロ。覚えておく、久しく見ぬ強き者よ。散れ。ストリル奥義三千世界。負けた、かなわねえ。これが世界最強の力か。何を。背中の傷は剣士の恥だ。見事。剣士の仲間か。貴様もまたよくぞ見届けた。安心しろ、あの男はまだ生かしてある。ゾロ。我が名ジュラキュール・ミホーク。貴様が死ぬにはまだ早い。己を知り、世界を知り、強くなれロロノア。俺は先幾年月でもこの最強の座にて貴様を待つ。たける己が心力さしてこの剣を超えてみよ。この俺を超えてみよ、ロロノア。させたかよ。俺が世界一の剣豪くらいになられた。お前が困るんだよな。俺はもう二度と負けねえから。あいつに勝って大剣豪になる日まで
絶対にも俺は負けねえ。もう帰るか海賊王。ない。いいチームだ。また会いたいもんお前たちと。ゴムゴムのバズーカー効かねえな。ゴムゴムのバズーカー枯れるな。下は海だぜ。勝負あったな金槌小僧。今度こそ終わりだ。ゴムゴムの。アーロンってのはドイツだ。アーロンってのは俺の名だが。俺はルフィ。そうかルフィ、てめえは何だ。海賊。海賊が俺に何の用だ。てめえは一体。うちの航海士を泣かすなよ。やっとあいつを助ける方法が分かった。こんな部屋があるからいけねえんだ。痛くもねえあいつの居場所なんて俺が全部ぶっ壊してやる。次乗るなんで加藤種族だ。ゴムゴムの公開執行する。私の見込んだ男もここまでか。最後に何か言っとくか。まあいいさ、どうせ誰も貴様に興味など。俺は海賊王になる男だ。言いたいことはそれだけだな、クソゴム。ゾロ式待て。サンジ、ゾロ来たな、ゾロ。だが一足遅かったな。とにかくあの処刑台を壊すんだ。分かってるよ。やっちまいな、お前たち。そこでじっくり見物してやがれ。てめえらの船長はこれにて終了だ。全隊戦闘中。ゾロ、サンジ、ウソップ、ナミ。終わり。俺死んだ。笑った。やっぱ生きてた。もうけ。広場を包囲。海賊どもを追い込め。来た。逃げろ。
刀は渡せねえんだよ。どうあってもな。じゃあな、先を急ぐんだ。なぜ切らない。私が女だからですか。男より力がないからって真剣勝負に手を抜かれては屈辱です。いっそ男に生まれたかったなんて気持ち、あなたにはわからないでしょうけど、私は遊びで刀を持っているわけじゃない。てめえの存在が気に食わねえ。お前のその顔、昔死んだ俺の親友にそっくりなんだ。前にあいつと同じようなこと言いやがって。何をそんな子供みたいな真似すんじゃねえよ、このパクリ女が。失礼な。私は私で私のままに生きてるんです。あなたの友達がどんな人かは知りませんけど、侵害は私の方です。そっちがパクリじゃないんですか。なんだとこら。総長、あの光を見て。島の灯台か。導きの火。あの光の先にグランドラインの入り口がある。どうする。しかしお前何もこんな嵐の中をなあ。よっしゃ、グランドラインに船を浮かべる進水式でもやろうか。うえい。俺はオールブルーを見つけるために。俺は海賊王。俺は大剣豪に。私は世界地図を描くため。俺は勇敢なる海の戦士になるためだ。行くぞ、グランドライン。ドラム王国憲法第1条、王様の思い通りにならんやつは死ねえ。これがこの国の全てだ。この城は俺の城だ。よりによってあんなヘボ医者の旗なんぞ掲げるんじゃねえや。城が腐っちまうぜ。何してんだ、ドクターのドクロマークに。おい邪魔口。麦わら。お前はこの旗の意味を知らねえんだ。まあそんな海賊どものアホな飾りに意味なんぞあるか。何度でも折ってやるぞ、そんなカバ旗なぞ。避けろ、危ない。お前なんかに折れるもんか。ドクロのマークは信念の象徴なんだぞ。吹き飛べ、カバめ。ほらな、折れねえ。これが一体どこの誰の海賊旗かは知らねえけどな、これは命を誓う旗だから冗談で立ってるわけじゃねえんだぞ。お前なんかがヘラヘラ笑ってへし折っていい旗じゃないんだぞ。
ババイタは。呆れたぜ。まだ息があんのか。あんたの勝ちよ。殺しなさい。どうせあちしは組織に消される運命。何をグズグズしてんのよ。さっさととどめよう。いい勝負だった。もうそれ以上言葉はいらねえはずだぜ。ライバルとの友情の証。あちし、あちし泣かない。じゃあな。とどめは刺すのかよ。本当に鉄を切るほどの実力があるかどうかだ。刀一本で俺の技を受け切れるとは思えねえが。いいんだ、もう受けねえ。覚悟ありか、上等。一刀に居合い、死死孫孫。アトミックスパート。礼を言う。俺はまだまだ強くなれる。お前がどこの誰だろうと、俺はお前を超えてえか。ゴムゴムのデザート、ラスパーダ。お前、パンチの打ち方を知ってんのか。一瞬で片付けてやるよ。スプリングホッパー。あのジジイもおめえらと同類だな。400年前の先祖の洞を信じ続ける生粋のバカ一族だ。何が黄金郷、何が空島、夢見る時代は終わったんだ、海賊の恥さらしども。パンチの打ち方を知ってるかって。あばれよ麦わら。ベラミー、お前は5500万の大型ルーキーだぜ。
やっぱり本物なんだ。ベラミーがやられた。そろそろクリケットさんが教えてくれた場所に近いはずよ。ひし形のおっさんが言ってた通り、不思議雲が出てきたな。崩壊した。ロックポースはどう？ずっとあの雲を指してる。引き返そう、ルフィ。空島なんて夢のまた夢だ。そうだよな、夢のまた夢の島。こんな大冒険逃したら一生後悔すんぞ。来たぞ。船体にしがみつけ。よし、これで空まで行けるぞ。行け、ベリー。砲張って、今すぐ。え、これはただの水柱なんかじゃない。立ち上る海流なの。そして下から吹く風は地熱と蒸気の爆発によって生まれた上昇気流。相手が風と海なら後悔してみせる。この船の航海士は誰？ナミさんです。うおー、野郎ども、すぐにナミさんの言う通りに。おー、次元から風を受けて舵は取り舵、船体を海流に合わせて。イエスさ。いける。どんな、すげえ、船が空を飛んだ。マジか。おー、やった。ナミさん、素敵だ。私は神だぞ。何事も意のままにする。私の思う世界を作るのだ。バカ、ニオットボルトバーリー。いやついにこの箱舟の究極の機能への回路が開かれた。排出された雷雲はエネルギーを増幅させながらスカイピア全土を闇と共に包み込む。さあ、宴を始めようじゃないか。守ろう。島とともに。
届け！ゴムゴムのバズーカ！もらったぞ、お前の衝撃！メリーゴはお前の好きにしろよ。新しい船を手に入れてこの先の海へ俺たちは進む。じゃあな、ウソップ。今まで楽しかった。重い。それがキャプテンだろう。迷うな。お前がフラフラしてやがったら俺たちは誰を信じりゃいいんだよ。船を明け渡そう。俺たちはもうこの船には戻れねえから。神は食物を作り、悪魔も調味料を作る。少し辛みが効きすぎたな。よく来た。あ、後のやつ。ロビンはどこだ。この扉の向こうだ。通すわけにはいかんと、それくらい言わせろ。扉の奥にロビンがいるんだろう。いるだけだ。会えやしない。もう二度とな。
いいんだ。一緒に帰るぞ、ロビン。フランキー、このパンツ返してほしけりゃ俺たちの仲間になれ。バカ言え、パンツ取ったぐらいで。そもそも俺は船大工を辞めた身だ。だからそいつは俺の作る生涯最後の船になる。念願だったんだ。それこそが夢の船だ。待てフランキー。こいつはまだお前の言う夢の船にはなってねえはずだ。出航していくつもの海を越えて、幾度もの戦いや困難を乗り切り、海の果てへ到達した時、その運命の日を見届けた時に初めて夢の船になるんじゃなかったのか。やりてえことが変わったんだ。やりてえこと？それは違う。お前が今この島でやってることは全て償いだ。もういい加減に自分を許してやれよフランキー。なんだ、旅の荷物です。兄貴、ねえ、頭振り絞って一生懸命考えたんです。子分どもに敷かれたレールを棟梁の俺が歩けるか。申し訳ねえ、でも少しぐらい考えたらダメですか。俺たちみてえなゴロツキを拾ってくれた大恩人のあんたの幸せも考えたらダメですか。修理しかできねえ素人どもめ、これだけ立派な船に大工の一人も乗ってねえとは船が不憫だ。仕方ねえ、世話してやるよ。おめえらの船の船大工、このフランキーが受け負った。やったちょっと行ってくらー。本当に分かるよってんだな。そうかい、もういいよ。それなら最後に一つ言わせてもらうぞ。ごめん、石あってごめん、お願わんかった。今さらみっともねえんだけども、俺一秒やめるって言ったけど、あれ取り消すわけにはいかねえから。ダメかな、頼むからよ。お前らと一緒にいさせてくれ。もう一度俺を仲間に入れてくれ。バカ野郎、早く捕まれ。
バカおめえだ。かっこ悪いわね、あんたたち。やっと全員揃った。さっさとこんな砲撃抜けて冒険に行くぞ、野郎ども。シャンサンのサニー号、千分を超える船、素敵ね。サウザンドサニーか、いい名前だ。名前が決まると執行の気が引き締まるもんだな。よろしくな、サニー。さあ行くぞ、驚異の緊急加速装置クウドファースト。うおー、やりよう。メリー号にできてる、この船にできないことは何一つない。だが、あの船の勇敢な魂をこのサウザンドサニー号が継いでいく。今日からこいつがおめえらの船だ。しもべ、オーズだ。ルフィのゾンビだと。オーズ、最初の任務だ。思いっきりやれ。このデカさでルフィの動きとは恐れ入る。何か弱点はあるはずだ。でけえ魚は少しずつ弱らせるってのが定石だな。超怖い。かかってこい、麦わらの一味。痛くもかゆくもね。あと一撃入りゃ。ロビン、フィエルナフルール。ブルック、頼む。よほほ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 ほ。投げろ。お気をつけて。よっ、サード骨をフラッシュ。ゾロ、オスの腹を引かせて。任せとけ、三刀流王子。三千世界。オーズの背骨が伸びきったぞ。いって、ルフィ。ゴブーンを望むの。どうだ、逃がすぞ。バカか。てめえら、よくも俺のスリラーバークをこうもめちゃくちゃにしてくれやがったな。全ての影たちよ、この俺の力となれ。シャドウズ・アスガルド。
世の中ってのはデル杭が叩き潰されるようにできてんだ。若造だろうがデル杭だろうが俺は誰にも潰されねえ。潰されねえ、そう言い切る根拠のなさこそがてめえの経験の浅さを。ゴムだから。なあ、ごめん風船。ゴムゴムのギガントジェットシェラー。無理もね、無茶しすぎなんだ。七向かい、これだけ弱り切ったお前たちを消したところで何の面白みもない。私たちの命は助けてやろう。その代わり麦わらのルフィの首一つ俺に差し出せ。その首さえあれば政府も文句は言うまい。仲間を売れってのか。さあ麦わらをこっちへ。断る。残念だ。辛くない日などなかった。希望なんか正直見えもしなかった。にょっ。でもね、ルフィさん、私生きててよかった。本当に生きててよかった。そりゃそうだ。今日という日がやってきたから。あ、私仲間になっていいですか。あ、いいぞ。さらっと入った。改めまして、私死んで骨だけ、名をブルックと申します。通称花歌のブルック、うだつきでございます。今日より麦わらのルフィ船長にこの命お預かりいただきます。骨身を惜しまず頑張ります。よほほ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 。待て。ち、キリがね。ルーム、お前ら先に行ってろ。シャンブレス、撃て。気を楽にしろ、すぐに終わる。じゃあな、麦わら屋。
っとっと、なかなかやるね。でも、甘いね。やめろ！無駄だよ。今、死ぬよ。あんたの出る幕かい？冥王レイリー。若い目を摘むんじゃない。俺から始まるのだよ、彼らの時代は。おっさん、ありがとう。君は行かせん。天野脈も、ん？困ったね。軽い気持ちでこの島に来たのにね。戸惑いこそが人生だよ、キザル君。全員逃げることだけ考えろ。今の俺たちじゃ勝てねえ。始めろ、若犬。流星火山。何がおかしい、フラミンゴ。何がおかしいかって、この時代の真ん中にいる感じさ。しまった、お前ら俺から離れろ。やめろ、ドフラミンゴ。海賊が悪、海軍が正義。そんなものはいくらでも塗り替えられてきた。平和を知らねえガキどもと戦争を知らねえガキどもの価値観は違う。頂点に立つ者が善悪を塗り替える。今この場所こそ中立だ。正義は勝つって、そりゃそうだろう。勝者だけが正義だ。あらら、度胸だけじゃねえ、麦わらのルフィ。力がねえのなら救えねえもんは頑張ったって救えねえよ。それ見たことか。だから言わんこふっちゃなしてべる。息はあんの、麦わらボーイ。イワちゃん、離せ、おっさん。俺は、こいつはもう十分やった。手当てを。はい。いらねえ、そんな時間ねえよ。邪魔すんな。エースは俺の世界でたった一人の兄弟なんだぞ。必ず俺が助け。小ざくだけの異性の塊、若く無様、そういうバカは好きだぜ。じいちゃん、そこどいてくれ。どくわけにいくか、ルフィ。わしは海軍本部中将じゃ。お前が生まれるはるか昔からわしは海賊たちと戦ってきた。ここを通りたくはわしを殺してでも通れ、麦わらのルフィ。
それがお前たちの選んだ道じゃ。できねえよ、じいちゃん、どいてくれ。できねばエースは死ぬだけだ。嫌だ。嫌なことなどいくらでも起きる。わしゃ容赦せんぞ。ルフィ、お前を敵と見なさ。人の親だ、ガープ。待て、私が逃がすと思うな。戦国、私の手で処刑するのみ。ゴムゴムの奇岩と風船、処刑台が崩れる。起きるぞ。撃て、処刑台ごと吹き飛ばせ。爆炎の中に炎のトンネルが。お前は昔からそうさ、ルフィ。俺の言うこともろくに聞かねえで無茶ばっかりしやがって。戦えるか、ルフィ。もちろんだ。白ひげは敗北者として死ぬ。御宮山の大将にはあつらえ向きじゃろうが、白ひげはこの時代を作った大海賊だ。この時代の名が白ひげだ。油断しとりゃせんか。お前はただの火、わしは火を焼き尽くすマグマじゃ。海賊王ゴールドロジャー、革命家ドラゴン、この二人の息子たちが義兄弟とは恐れ入ったわい。貴様らの血筋はすでに大罪だ。誰を取り逃そうが、貴様ら兄弟だけは絶対に逃がさん。よう見ちょれ。おい待て、ルフィ。世話の焼ける弟がいなきゃ俺は生きようとも思わなかった。誰もそれを望まねえんだ。仕方ねえ。心残りは
一つある。お前の夢の果てを見れねえことだ。だけどお前なら必ずやれる。俺の弟だ。昔誓い合った通り、俺の人生には悔いはない。嘘だ、嘘つけ。嘘じゃねえ。俺が本当に欲しかったものはどうやら名声なんかじゃなかったんだ。俺は生まれてきてもよかったのか。欲しかったのはその答えだった。もう覚えも出ねえ。ルフィ、俺がこれから言う言葉をお前後からみんなに伝えてくれ。親父、みんな、そしてルフィ。今日までこんなどうしようもねえ俺を、鬼の血を引くこの俺を。愛してくれてありがとう。たちがいるように、いずれエースの意志を継ぐ者も現れる。血縁を断てど、あいつらの炎が消えることはねえ。そしていつの日か全てを背負って世界に挑む者が現れる。興味はねえが、あの宝を見つけた時世界はひっくり返るのさ。誰かが見つけ出す。その日は必ず来る。ワンピースは実在する。さらばだ、息子たち。死んでやがる、たったまんま。白ひげ海賊団船長、大海賊エドワード・ニューゲート、通称白ひげ、マリンフォード頂上決戦にて死亡。さあ始めるぞ。見せてやるよ、最高のショー。おめえらに俺の力ってもんを見せておこう。ブラックホール、これが俺の闇々の身の力。そしてあの構え、おやつの能力。いや、全てを無に返す闇の引力、全てを破壊する地震の力、俺こそが最強だ。この世界の未来は決まった。そう、ここから先は俺の時代だ。ル
誰も俺を止められねえ。全てを壊し飲み込んでやる。海賊という悪を許すな。できないよ、麦わらのルフィはさ。どこまでだ。もうやめましょうよ。これ以上戦うのやめましょうよ。命がもったいない。数秒無駄にした。正しくもない海兵は海軍にはいらん。言ったんだ、言いたいこと悔いはない。よくやった、若い海兵。お前が命を懸けて生み出した勇気ある数秒は、良くか悪くか、この世界の運命を大きく変えた。なんでここに四皇が。赤髪のシャンクスだ。この戦争を終わらせに来た。バギ、それとルフィに。麦わら、お前にあげたい宝の地図があるんだ。本当か。おい待ってろ、届ける。まだ暴れ足りねえ奴がいるのなら来い。俺たちが相手をしてやる。どうだティーチ、いや黒ひげ。ジャーやめとこう、まだ時期が早い。全員、この場は俺の顔を立ててもらおう。戦争は終わりだ。だけど、お前なら必ずやれる。俺の弟だ。よし、行くか。早く行け。エリー、俺はやるぞ。海賊王に俺はなる。行こうか。じゃあエリー行ってくる。ああ。頂点まで行ってこい。どうじゃ。どこの誰だお前は。ロ
じゃ。すべてが必然であるかのように、縁はやおら形を成していく。とかく、ルフィはまた一段と、あの帽子がよく似合う男になった。方か、そんなこと。お前らが勝手に決めろ。人間と肩を組むとは、ジンベエもとんだふぬけ野郎だ。俺がこの島の王になれば全てを変えてやる。やがて魚人族に逆らう者はいなくなる。海賊の世界も同じだ。俺こそが真の海賊王にふさわしい。海賊王？やっちまえ！おい、ルフィ！どえらい数やられたぞ。これが覇気。たった2年でここまで。覇王色、やっぱ資質あったか、あの野郎。これくらいやってもらわねえと船長は交代だ。ホーディっつったな。お前は俺がぶっ飛ばさなきゃな。お前がどんなとこでどういう王になろうと勝手だけどな。海賊の王者は一人で十分だ。何万人でもかかってこい。いや、セカンド、嘘、ゴムゴムの次こそその腕食いちぎって。タフさは奥越えだな。巨人呪術、水心を破らさねえ。ゴムゴムのエレファントガン。
これで終わりだ。ベルモさん。やっと思い出したか、あるべき上下関係を。クソガキ。そう思ってろってことだ。いつまでもその椅子に座ってられると思うな。お前ら聞こえてんだろ、ジョーカー。ベルゴはもう終わりだ。シーザーは麦わら屋が仕留める。つまり SAD も全て失う。いつものように高笑いしながら次の手でも考えてる。だが俺たちはお前の笑みが長く続くほど予想通りには動かない。へへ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 へ、意気がってくれるじゃねえか、小僧。大丈夫か、ウェルゴを切れさせてやしねえか。昔覚えてるか、どうなった。お前ベルゴをぶち切れさせて一体どうなった。お前のぶった切り能力でもこいつの覇気は全てを防ぐ。立場実力ともにお前はベルゴにかなわねえ。頂上戦争から2年、誰が何を動かした。あの戦争は序章に過ぎない。お前がいつも言ってたな、手に負えねえうねりとともに豪傑どもの新時代がやってくる。歯車を壊したぞ。もう誰も引き返せねえ。やばっ、敵将、こうなったら。さあ俺の力となれ、死の国。シュロロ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 ロ、これが俺の科学の力だ。我ながら素晴らしい出来だ。この神経に働きかける速度たるや、もはや芸術。おい、どこ行く麦わらのルフィ。急に腰が引けたが、みっともねえ男だ。だがもうこの島に逃げ場など残されちゃいねえんだよ。お前の顔はもう見たくねえ。ゴムゴムの、麦わら、お前俺の部下にしてやっても。グリズリーマグナム、イゴゼガお前か、新たに海軍大将に特任されたフジトラ。噂はよく聞いている。実力は折り紙付きの化け物だとな。こらどうも恐れ入りやす。それで海軍は今回のローの処分をどう決めた。報じられた麦わらの一味の件、記事通り同盟なら苦労。彼らがローさん、
七部会であるあんたの部下になったのなら四郎だ。麦わらと俺に上下関係はない。記事通り同盟だ。不器用な男だおめえは。では称号剥奪で。水の教育はどうなってんだ野良犬が。目が見えるかどうかの次元じゃねえな。へえ、どうもほんの腕試しで。ウィッハッハッハ、いただくぜメラメラの実。やめろー、竜双剣竜の息吹。うわっ、なんだこのメラメラの実は、俺がいただく。てめえ、よくも、何者だ。竜の影だ。まさか、てめえは。エース、もらうぞ。前の技。久しぶりだな、ルフィ。ようやく追い詰めたぞ。ジョーカー。おいおい、この程度で俺を倒すつもりか。うるさいと。ドロー。しまった。仲間を盾にされちゃ手も足も出ないか。言われ惜しかったな。だがそろそろ死ね。いけるか、ルフィ。
これで終わりだ、ジョーカー。やってくれるじゃねえか。まあいい、ガチはお前らに譲ってやる。ミンゴ、待て。クジトラ。四皇黒ひげと同盟を結んだドフラミンゴは今や海軍の標的。手出し無用に逃げやす。こいつらが俺の仲間なんだ。こいつは、いや悪い、俺はそろそろ行かなくちゃならない。え、もう行っちまうのかよ。俺にはやり残してることがある。何、またすぐにどこかで会えるさ。お前らルフィはいいやつだろ。昔と全然変わらねえ。出来の悪い弟を持つと兄貴は心配なんだ。お前らもこいつには手役だろうが、よろしく頼むよ。サボ、サボ、まただ。サボ、サボ。あいつ、いい仲間を見つけたな。お前もそう思うだろう、エース。麦わら屋、俺の目的は果たした。同盟は終わりだ。トラオ、カイドウってやつをぶっ飛ばしに行くぞ。お前には借りもできたし、麦わら屋、いいだ、もう少しだけ付き合ってやる。よし、待ってろ四皇、待ってろシャンクス。海賊王に俺はなれ。We'll be right back.
切な帽子だ。いつかきっと返しに来い。立派な海賊になってな。待ってるぞ、ルフィ。